こんにちは、ぶっちち DIY チャンネルです。今回はこの DJ デミオのエアフィルターとエアコンフィルターを自分で交換してみたいと思います。新車購入から5年半経って、走行距離は103,103km ですが、まだ一度も交換していません。それでは、いつ交換したらいいのかな？マツダのホームページで調べてみると、交換時期の目安は、ノーマルコンディションの場合、5万 km になっています。この走行距離だったら、もっと、早く交換するべきだったみたいです。商品はどちらも Amazon で、3000円程度のものを購入しました。平均的な価格帯で、評価の良いものをチョイスしました。それでは作業をしていきます。留め金をプラスドライバーで緩めてエアフォースを外します。クリップを2箇所外します。カバーを持ち上げて古いエアフィルターを外します。やっぱり、かなり汚れていて、ゴミがいっぱい詰まっています。新しいエアフィルターを開封します。新しいエアフィルターと比べると、その汚れ具合がよくわかりますね。新しいエアフィルターを取り付けて、取り外したパーツを元に戻します。これでエアフィルターの交換が終了しました。次はエアコンフィルターの交換です。エアコンフィルターは、グローブボックスの奥にあります。グローブボックスを両側から内側に押すと外れます。エアコンフィルターの爪を掴んで、引っ張ると取り出すことができます。こちらもかなり汚れてますね。新しいエアコンフィルターを開封します。新しいエアコンフィルターを取り付けます。グローブボックスを元に戻して、エアコンフィルターの交換は終了です。これでエアフィルターとエアコンフィルターの交換が完了しました。エアフィルターを交換した後に走った感想は、少しレスポンスが良くなったような気がします。1日走っただけですが、燃費も若干良くなったかなと思います。そんなに高いものではないので、まめに交換した方が良いかもですね。最後までご視聴、ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録、お願いします。